さんのすごいなって思ったところは、スイッチの切り替えがすっごく上手で、勉強になりました、私も。藤林さんよくさ、勉強になったって言うんだけどさ、それが生かされてる場所見たことがないんだけど。いや、ちょっとずつ勉強してるんですよ。ちょっとずつ。交代はするけど、ちょっとずつ前進して。10年前見てください。パワーアップしてるから。あと私も最近、よう喋るな。自信つけないといけんから。どう言葉なの。したの？今日私みたいだよ。ありがたい。何？